皆さんこんにちは、やすこです。今日はオーガニックスーパーの旬楽膳っていうところに行ってきました。前から気になってたお店なんですけれども、オーガニックの食品を扱ってるっていうことで、普段は系列のカネセフェルナなんかはよく利用していて、私の動画の中でもカネセフェルナはよく出てくると思うんですけども、同じ系列なんですが、オーガニック食品、無添加とか農法にこだわった食材とか、そういったものがたくさん置いてあるお店でした。愛知県の日進市にある店舗に今日は行ってきました。オーガニックとかそういったこだわった食材というだけあって、やっぱ全体的に品物がお値段が高いので、日常使いは全然もううちの家庭は全然できない。うちの家庭は、育ち盛りの子供もいますし、食べ盛りの私とか旦那さんもいるので、どうしてもね、質より量になってしまう現状があります。たくさん稼げるようになったら、徐々にね、こういったオーガニックの割合をどんどん増やしていけたらいいなと思います。で、普段の私っていうのは食材にすごくこだわって健康志向だけで一本でやってますっていう、そういうわけでは全然なくて、安いパンとかも食べたりもするし、安い野菜とかも買ったりしてます。お塩にこだわってみたりとか、なんか何かにこだわってみたりとか、そういうことを、楽しんで取り入れてるっていう感じですね。なので、知識としてはなんかいろいろ食のことについては、知ってはいるんだけれども、現実的に選ぶ食材っていうのは、どうしても手軽なものを使ったりとか、そういった現状であるので、健康とかを動画でなんか紹介してる割には、あなたの生活雑じゃないっていうツッコミは NG でお願いします。どんな感じの買い物をしたのかって、大した買い物じゃなかったんですけど、中には面白い商品もあったので、いつもの、購入品紹介動画のように、値段と商品を紹介していきたいと思います。エコバッグ持ってない人とかはビニール袋が5円とかで売ってたりするじゃないですか。だけどビニール袋は売ってなくて、なんかそこもちょっとびっくりしたんですけど、紙袋、取っ手がないタイプの紙袋、それから取っ手付きの紙袋、あともうちょっとちっちゃい取っ手付きの紙袋と、あとエコバッグみたいなものが売られていましたね。なので、この中身の量に合わせたら、こちらの50円の紙袋をレジで売っていただきました。こちらですね、顆粒の和風だしですね。こちらは化学調味料不使用となっているそうですね。8種類のだし素材って書いてあるんですけど、鰹節粉末、サバ節粉末、昆布エキス、焼きトビウオ、かっこあご粉末、イワシ節粉末、煮干しイワシ粉末、昆布粉末、しいたけエキス、ほうぼエキス、粉末醤油だそうです。100g 入っていて、419円。賞味期限が2022年の4月12日となっております。興味があって買ってみたんですけど、朝飲みのオイルらしいです。オメガ3って書いてあるので、加熱とかはせずにドレッシングにかけたりとか、ちょっとね、味がどんな味なのか、噂を聞いたこともないので、もしなんか、どうなんだろう、オリーブオイルとかそんなような感じの味だったら、パンとかに塗ってもいいのかなっていうふうに思いました。ちょっと癖のあるような味だったらドレッシングとかにしたりとか、もしくは、普通に油を飲むっていうか、そのまま油をいただくっていうのもいいかもしれないですね。オーガニックの。なんか怪しげでもあり、なんかヘンプっていうとなんか、いいの?で、思っちゃうんですけど、オメガ3、アルファ、リノレン酸、GLA、ガンマ、リノレン酸、それからコレステロールゼロ、トランス脂肪酸ゼロ、フリーって書いてありますね。ヘンプキッチンっていうところの、見えないか、検索マークが書いてあるので、もし気になる方がいたら調べてみてください。ちょっとここ読もうか。この裏のこことこことここ読みますね。朝括弧ヘンプの種子を
コールドプレス低温圧搾法っていうものかな、圧搾法で丁寧に絞りました。どんな食材にも合う使いやすいオイルです。オメガ 3&GLA、 アサノミにはアルファリノレン酸オメガ3のほか、他の食用油にはあまり含まれていない脂肪酸ガンマリノレン酸 GLA も含まれています。フレッシュ&ライト、鮮やかなグリーン色が食欲をそそり、いつもの料理に上品な風味を添えてくれます。フレッシュな軽い口当たりのオイルです。カナダで有機栽培された麻の実のみを使用していますということです。お召し上がり方、健康のためにそのまま飲んでもお料理に加えても美味しくお召し上がりいただけます。長時間加熱を避け、加熱料理の際には仕上げにお使いいただくことをおすすめします。揚げ油には適していませんということですね。はい、こちらはですね1853円でした。ちょっとお高いから勇気がいったんですけど、なんか聞いたこともないオイルだったので、なんかねちょっと試してみたいなと思い買いました。内容量は 230g、 賞味期限は2022年の5月13日とここに書いてありました。これは、いちごシロップ。よくなんか、かき氷を作ってって子供に言われるんですけど、去年とかは、かき氷のシロップ、なんか安く売られている甘い汁に着色がされているような、そういったものを使ってたんですけど、なんか余っちゃうし、今年に入ってからはずっとなんかカルピスかけたり、ジュース、100% のオレンジジュースとか、なんかそういうのかけて、フルーツ缶詰をトッピングして、それで出したりしてたんですけど、なんかどうしても子供ってなんかシロップ、色付きのシロップをかけたいみたいで、嫌だなと思ってたんですけど、なんかね、良さげなかき氷シロップがあったので、今日これ買ってみました。いちごシロップで、国内製造って書いてありますね。いちご濃縮果汁、レモン果汁って書いてあります。で、なんか結構下の方を見ると種っぽいのがちょっと入っているので、なんか本当にイチゴを使ってるんだなっていう感じがします。 250g 462円でした。賞味期限は2022年の5月となっておりますが、今年使おうかなと思っております。信州自然王国っていうところのものですね。有機粉末玄米茶っていうのを買ってみました。毎日お茶を飲むんですけど、普段はお安いお茶を飲んでいるので、たまにこれを飲もうかなと思ってます。通常はお安いお茶になるかと思います。有機ジャスマークっていうのがついてますね。秋田産有機玄米、宇治産。有機緑茶、有機抹茶 100%、 75杯分 30g って書いてありますね。ひしわ園っていうところのお茶ですね。賞味期限は2021年11月8日、504円です。はい、きゅうり。賞味期限が間近っていうか、なんていうかな、ワゴンに、なんかお買い得品みたいなコーナーにあったものだったので、高くはないと思います。5本入ってて150円。これはワゴンに入ってたので早めに消費したいと思います。はい。エコファーマーって書いてありますね。環境安全型農業者、愛知県知事認定第411号エコファーマー。愛知県産のナスです。3本で299円なので、そんなにめっちゃ高いわけではないんですね。別に特に
有機農業とかそういう表示はないですね。私の大好きな油塩系のお菓子、ポテトチップです。化学調味料無添加と書いてあります。こちらは 60g 入っていて、2021年9月までの賞味期限で、このシリーズのは、海苔塩とこの薄塩味があって、あとポップコーンもありました。オホーツクの焼き塩 100%、 オホーツクの海水を使用いたしております。お塩にもこだわっているみたいですね。150円です。まるでモッツァレラっていう商品で、チーズじゃなくて国産大豆 100% 使用って書いてあるんで、豆腐で作ったなんかチーズっぽい食感の、おそらくそういったものだと思います。まるでモッツァレラチーズのような食感のお豆腐です。同じようにお使いください。通常の木綿豆腐の 1.5 倍の大豆を時間をかけて凝縮しました。サラダとかにかけても美味しそうですね。あとパスタとかね、ちょっと楽しみですね。219円です。内容量何グラム入ってるかとかって探そうかと思ったら、内容量1個って書いてありますね。そんなことある？これ賞味期限が間近だったので、10% 値引きシールが貼ってあるのを買いました。食品添加物を取りたくないあなたへと書いてあります。倉敷花桜ハムさん、279円からの 10% 引きです。すぐ食べるものだったらね、シール貼ってあるやつでもいいですよね。私はあんまりジュース飲まないんですけど、子供たちがたまにジュースを飲みたがるので、なるべく 100% のジュースを与えるようにはしているんですけど、最近ねカルピスとかの味を覚えたりとかね、ソーダみたいなのを覚えたりしたんでね、嫌ですね。濃縮還元ですよね、大体ね。どうしても赤梨有機栽培濃縮還元果汁 100%、 125ml、 一つが89円となっております。アップルの買いました。シールがついてたので早めに食べようと思います。優しい甘さ、何、鈴鹿なんて読むの、わかんない。鈴鹿さん、香料安定剤不使用、遺伝子組み換え飼料不使用、生乳 90% 以上使用。 70g が3パック入っていて、209円からの 10% オフです。お魚を買いました。切り身の冷凍なんですけど、なんかね、何も言わなくて、こうやって保冷剤をなんかレジで一個一個入れてくれました。とても親切でした。青森産のブリ5切れ699円でした。これも冷凍なんですけど、こうやって保冷剤を入れてくれました。黒枝豆、なんかちょっと珍しいので、買いました。いつもは金製で、枝豆むいちゃいましただっけ、なんだっけ、なんかその安い枝豆を食べてます。あっさり塩味 300g 入ってる、結構入ってると思いますね。瞬間冷凍だから茹でたての美味しさそのまま、解凍すればすぐ食べられる、簡単でしかも美味しさ満点ということです。北海道トカチ、今あ帰ってきた、おかえり。